いつの間に。素直に軍門に下るとは思わなかったが、まさか帝国の司法と手に手を取っての逃避行とは。まったく大胆なことをしてくれますわね。あなたたちもまさか先回りされるとはね。怪盗に神速、二つ名は伊達じゃないみたいだ。生意気な口を。この私を差し置いて司法をかすめ取るなど、簡単に叶うとはよもや思っていないだろうね。私、かすめ取られたつもりは毛頭ありません。むしろ私の方がリーンさんをそそのかしたのですわ。おお、これは失礼。大胆にして情熱的な姫君。我がライバルでもある兄殿下の薫陶を受けておられるようですな。さすがにお兄様ほど型破りではありませんけど、美、それは愛というのは大いに賛同できる信念ですわね。ほうほう。なんか気が合ってる。戯れはその程度にしてください。ブルブラン、あなたも執行者ならばもう少しわきまえるべきでしょう。わきまえている執行者の方がむしろ少ないと思うのだが、だがまあ余興は十分だろう。君自身の真実は興味深いが、ここで花と散るのもまた一興。剣士としての格の違い、存分に思い知らせてくれますわ。リーンさん。大丈夫です、殿下。この程度の戦力差ならなんとか切り抜けてみますから。ほう、悲願の実力差もわきまえぬ、愚にもつかぬ大言壮語ぶり。そこに直りなさい。私が成敗してくれます。こちらのセリフだ。これはリーンさん。ありがとう、殿下やエリゼのおかげです。いや、七組のみんなや世話になった全ての人の。何ですの。鬼の力。八王一刀流終電。リーン・シュバルツァ、前！堪能させてもらおう。これが鬼の力。来たる道化よ。俺の番だな。
歯はないぞ。青き炎よ、我が剣に集え。鬼の力を我が物に。やはり興味深い青年だ。リンさん。殿下、失礼します。このまま一気に甲板を目指します。大丈夫ですか、殿下？はい。その、別の意味でドキドキしていますけど。別の意味？おいおい、こんな状況でストロベリートークかいな。あんたたちもか。はあ、ええ度胸やぼん。そんじゃサクッと止めさせてもらうで。我ら西風の守り、簡単に通れるとは。チッ、フィーみたいな真似を。目標、防衛ラインを突破。これより追撃を開始する。殿下、すみません。大丈夫です。私のことは気にしないで。その代わり、もっと強く抱きついてもいいですか？ええ、もちろん。目標捕捉、これより拘束を開始します。やはり不埒な人みたいですね。誤解を招くことは言わないでくれ。目標をロスト。リーン・シュバルツァ、いろいろな意味で評価を改める必要がありそうです。すみません、殿下、とっさだったとはいえ。それはいいですけど。でもあの子、私より年下みたいなのに。リーンさんって不埒な人だったんですね。真に受けないでいただけると。どうやら終点みたいです。あ、ごまかした。
ふーん、そういう現れ方をすんのか。鬼の力、ようやく使いこなしやがったか。しかし厳禁なやつだぜ。まんまと可愛い子ちゃんに元気づけてもらいやがったな。まあね、それに妹とみんなと、ある意味クローにもかな。ったく、チート試してみたいが、さすがに手を出すのは野暮だよな。ああ、遠慮してくれや。殿下も下がっていてください。わかりました。Cの仮面なしで立ち会うのは初めてか。鬼神を狩るのは俺が上、生身じゃどちらが上か決着をつけるとすっか。ああ、望むところだ。以前帝都の地下では三人がかりだったけど、今回ばかりは一人でも届かせてもらう。言ってろ。決着をつけるとしようぜ。マイ、はあ、いや、そこだ。俺の番だな。やるじゃねえか。スリー、行くぞ。タン、カッ、行くぞ。セイヤ、スリー、俺の番だな。マジかよ。見たか、八王が一刀。
やるじゃねえか。まさか一対一で押し切られるとはな。そちらこそ。この状態の俺の剣をそこまでしのぐなんて。リンさん。こんなタイミングで。鬼の力が尽きたか。追いつきましたわよ。なんや、大人気やな。だがいささか無謀が過ぎたようだな。悪くない勝負だった。ただまあ運はなかったな。殿下、離れてください。おいおい、あんまり手荒な真似は。おい、教官、皆さん。お待たせ、リーン。ドンピシャだったみたいだな。ユミル襲撃では今日疲れましたが、今度はこちらから出向かせていただきました。かの四殿と四仙殿が一緒とは。それにアイスメイデンにギルド切ってのアーツ使いか。相手にとって不足はないが。来ます。試着閣下。アルゼイダのおじさま。久しいな、リン。アルフィン殿下もご無事で何よりでした。光の検証まで。強いな、この上なく。そなたの方こそ。結社最強の火炎魔人。かの鋼の聖女に匹敵すると噂されるだけはある。どうやら俺の相手はあんたに決まりそうだが。悪いが、鳥は我々がいただかせてもらうよ。みんな。リン、大丈夫？すごい場所に来ちゃったみたいだけど。だが、この上ないタイミングだったようだな。お兄様。アルフィン、元気そうで何よりだ。どうやらリーン君との逃避行を満喫していたようだね。それはもう。お楽しみだったみたいだね。ふん、そうなのか。まったく、人が心配していれば。いや、言葉のあやだから。ふん、私を放り出して何をやってたんだか。クローさん、直接顔を合わせるのは一月半ぶりか。なんか元気そうだね。ああ、おかげさまでな。しかし揃いも揃って、
どう収拾つけるつもりだよ。そうなのよね。おそらく戦力的には五分と五分。完全に膠着状態ってやつだな。どうせだったらこのままパーティーとしゃれ込むのはどうだい？それもまた一挙。素敵ですわね。いやあ、こういうノリは嫌いやないな。ああ、もうなんでこんなに緊張感がないんですの。グダグダですね。先ほどの転移術は見事だったわ。みんなお疲れ様。思うところはあるでしょうが、今回については譲りましょう。開演校のお叱りはこちらの方で受けておくわ。姉さん、納得いきませんけど。依頼者の意向ならぜひもない。ま、お楽しみは後にとっておくとするか。次にまみえた時こそはお互い敵同士だ。うん、分かってる。できればもう少し話がしたかったんだけど。いずれ機会もあるかと。じゃあな、怪盗紳士。正直あんまり関わりたくないんだけど。評判悪いわよ、あんたの悪ふざけ。釣れないことを言わないでくれたまえ。我が美のライバルもまたの再会を期待しよう。そろそろ決着をつけてみたい気もするけどね。光の剣将にその娘、次こそ尋常に勝負ですわ。ふん、それは構わぬが。どうやら我が家に何かの含みがある様子。機会があれば存分に相手をいたそう。あなたの方はほどほどでいいですから。今回はこんなところか。一皮抜けたようだが、鬼神の扱いについてはまだまだだ。また叩きのめされたくなけりゃせいぜいあがくんだな。ああ、分かってる。ちなみに一つ確認だけど、トハルさんのアークスに連絡をくれたのはクロウだよな。おととい俺のアークス宛てにいきなり通信があったんだ。一方的にお前さんのいる場所を事細かに教えてくれて、そのまま切れちまってな。おっと、そういや同じ声だ。聞き覚えがあると思ったら学院祭のステージでだったか。ち、バレたか。クロウ、まったく素直じゃないんだから。
余計な世話ついでに忠告だ。そろそろ獲物も何とかしろ。お前の八王一刀流、刀抜きで進化を発揮できんのか。武装デバイスの選択は重要。ライザーとの相性によって戦闘効率が飛躍的に上昇する。さすがにそこら辺は私にはよくわからないけど。いや、確かに八王一刀流にとって刀は魂みたいなものだ。わかった、待っていてくれ。そして今度こそ全てを取り戻してみせる。士官学院もエリゼも、そしてクロー、お前もだ。ふっ、やれるもんならやってみな。